マリンの心音を聞いたラプラスは、あ、聞こえる、めっちゃ聞こえる。早すぎ、爆音じゃん。EDM かと思ったわ。でかすぎんだろ。なにこれ。早すぎ。マジで EDM。いや、ラッツハニマルワックファッキンゴーやん、これ。心配になる。小よりの心音は、大丈夫、大丈夫。こえちゃんの心音も強いよ。大丈夫、大丈夫。あ、ククル。死んでる？何も聞こえないんだけど。こえちゃんこえちゃん死んでる？何も聞こえない、何も聞こえない。こえちゃん心配が勝つ。